勝ちです。チャンピオンコンスタンチン中が今リングインいたしました。大きな会場です。 Ladies and gentlemen, we welcome you to Veterans Memorial Coliseum in Phoenix, Arizona for the featured bout of the evening brought to you by Vlad Wharton's Millennium Events in association with Don King Productions, Showtime Championship Boxing and Corona La Cerveza Más Fina。This bout coming away, ladies and gentlemen, is sanctioned by the World Boxing Council, President Jose Sulaiman, Supervisor Mario LaTraverse, along with the Arizona State Boxing Commission, the Chairman Michael Preston Green, Commissioners Sally Garza Fernandez and Patrick McGroder. Executive Director is John Montaño. Introducing to you our three judges, scoring the bout from ringside, from West Covina, California, Marty Denken, from Buena Park, California, Chuck Hassett, and from Tucson, Arizona, Gerald Maltz. And the referee in charge of this bout, working in this his 27th world title bout, Bobby Ferrara. All right, fans, here we go with the main event of the evening, 12 rounds of boxing for the WBC Super Lightweight Championship of the World. And now, ladies and gentlemen in attendance and boxing fans joining us around the world, live from Phoenix, it's showtime! Introducing to you first, ladies and gentlemen, on my right, the challenger fighting out of the blue corner, proudly wearing the colors of his home country, green, white, and red, and hailing from Culiacán, Sinaloa, Mexico. He weighed in at the super lightweight limit of 140 pounds. He enters the ring with a true legend's record of 103 wins, 4 losses, draws, with 86 wins coming by way of knockout. Currently ranked the WBC number one super lightweight contender, here is the 6-time world champion. Please welcome El Gran Campeón Mexicano, introducing Julio César Chávez. 返り咲きを狙いますスーパースター、フリオ・セサール・チャベスです。Ladies and gentlemen, his opponent across the ring is the defending world champion on my left, fighting out of the red corner, wearing black trunks with gold lettering, fighting out of Sydney, Australia, by way of Sarov, Russia. He weighed in at a ready 139 and one half pounds. With a record of 24 wins, 1 loss, and 1 draw, he has 20 wins coming by way of knockout. Ladies and gentlemen, here is the former IBF world champion and the current WBC super lightweight champion of the world, introducing Kostya Su. やはりブーイングで迎えられました3度目の防衛戦です。チャンピオン。コンスタンチン中です。 WBC 世界スーパーライト級のタイトルマッチです。レフェリーはボビー・フェレーラ。さあ両者が顔を合わせました。果たしてチャベスはこの中相手にどういった試合をすることができるんでしょうか。中はどうなんでしょうか。浜田さん、はい、どの辺にポイントを絞りますか。まあ、チャベスの本来のボクシングができるんだったら、はい、中のようなスタイルはチャベスはやりやすいです。あ、そうですか、はい。さあ問題はそれをすることができるか。最近の試合では無名のウィリー・ワイズという選手に判定負け完敗をしてしまいました。それは本人は非常に甘く見てしまったんだと言ってはいますけれども、さあ今回はそんなことは許されません。相手は強いコンスタンチン中です。左を出していきました。チャンピオンコンスタンチン中、こうやって中みたいなアップスタイルでですね、前に出てくる、打ち合いに出てくる選手はチャベスの本来のボクシングだったらやりやすいですよ。左大きく振っていきました。チャベス、チャベスコールです。さあ勝ってこのまま引退への道へと進むことができるの。おっと足を滑らせてしまいました。勝って引退したいと言っているフリオス・サール・チャベス、現在ランキング1位、プロ110試合目になります。そしてこれがなんと驚くことに浜さん、はい、37試合目の世界戦タイトルマッチなんですね。すごいもんですね。これは本当に頭が下がる思いですね。
普通の選手だったらプロのキャリアとして37試合目とかそんなのね、いっぱいほとんどですけれども、まあ、30戦、やる選手も今少なくなりましたからね。あ、そうですよね。左振っていく、その偉大なるメキシコのヒーロー、英雄に立ち向かっています、チャンピオンとしてのコンスタンチン中、挑戦者はホリオセサール・チャベス。左を出す、まあ、客席にビンス・フィリップスもいましたね。ああ、そうですか、はい。ちなみにこの試合の対戦前のオッズというのは中の圧倒的有利と出ています。ちょっとバランスを崩しました、ホリオセサール・チャベス。まあ、ここ最近のチャベスの戦績、それから年齢などを考えてのオッズつけているわけですけども、それにしましてもコンスタンチン中、その周囲の下馬評通りの動き、おっと左フック、左フック、チャベスすることができるんでしょうか。コンスタンチン中、左、おっと右ストレート、今の当たりはどうでしょう、浜さん。ちょっと浅いですけどね、まあ、あの後に左が続ければいいんですけど、ちょっと打った後、まあ1ラウンド1分2分見た限りですけどね、はい、打ったとバランスが良くないですね、チャベスは。まあ、あのバランスが良かったらその後続けてパンチが出るんですけどね、いいプロセス。そうですね、チャベスはあのすり足で近づいていって、そのバランスなんてほとんど崩れないような。そうなんですね、それで射程距離まで近づいたら何発も出るわけですね。そうですよね、それがもう本当に素晴らしいチャベスのピーク時の動きでありました。現在ちょっとバランスを崩し加減の第1ラウンド、左を出していきます、フリオセチャベス。前回の前哨戦ともいえる地元クリアファンで行われたチャベスの試合は12月18日ちょっと前になります、7ヶ月11日離れている試合なんですが、まあそれは鮮やかに勝ちを収めました、3ラウンド TKO 勝ち、それ以来の試合になります、フリオセチャベス。おっとっとっと、はい、まあ、珍しいというか1ラウンド目、ずいぶんプレッシャーかけられてますね、チャベスは。あ、自分がかけることがあってもめったにこのチャベスにプレッシャーをかける選手はいなかったわけでありますけれども、ずいぶん強いプレッシャーかかってますね。あ、そうですね。スタープルコングです。第1ラウンドまず終了しました、小泉さんお願いします。プレッシャーかけてるのはその中ですけれども、はい、その大きな左フック、それから右ストレートですね、はい、その有効なクリットは私はチャベスの方があったと思いますね。だから私はチャベスのラウンドにします。はい、コンスタンチン中大フリオセサールチャベス、ここは浜田さんにも伺ってまいりたいと思いますが、浜田さん、私もあのペースは中で、ポイントはチャベスですね、はい、浜田さんが少し浅いと言われたこのこれでしたかな、うん、ちょっと角度違うかもしれませんが、ね、右のストレートもありますよね。これであの、はい、体が流れていってなかったらですね、左右とまた出るんですけどね、ちょっと浅いんですね。そうですね、これが普段だったらあの距離からじゃなくてもっと近づいた距離から何発も打つんですね、はい、だから届かない届きそうもない距離からむやみやたらに打つところはなかったんですけどね、はい、ちょっとプレッシャーかけられてますね。お互いに左を出しました。さあ第2ラウンドです。あとチャベスの特徴としてあの見事なボディーブローありますよね、レバーブローがね。これはですね、やっぱり一発で倒す威力もあるんですけど、はい、相手が座り込むまで打つところありますからね。あ、そしてチャベスの特徴としてそのエンジンがかかるのは遅いという、そうですね、スロースターターというところもあるんですが、だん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 あの前に出る力が強くなる選手ですよね、はい、そうですよね、行けばもちろん行けたんでしょうけども、大体おっとっとっと4から5ラウンドあたりでこのチャベスのエンジンが全開になります。そういう試合が多かったというこのフリオセサールチャベス、第1ラウンド、まあ、いい形で中がペースを握りつつありますけれども、パンチを当てたのはチャベスでありました。まあ、そういったあのエンジンかかるのを後半に持っていきながら、その試合を100戦以上するわけですからね。そうですよね、すごいんですよ。右を打っていきました。そしてデラホーヤとも素晴らしい戦いを2試合展開しています、このフリオセサールチャベス。本当に世代をまたがって戦っているこの38歳のフリオセサールチャベス。左を突く、おっと顔を浮かす、ずいぶん至近距離まで行きました。中です。右ダミーフェイクから左を打っていきます。左打ったフック、浅いか。チャベスは力を込めた思い切りのいいパンチ出してますよ。そうですね、ジェシースーパースターフリオセサールチャベス。
チャベスがロープに下がってまいりました。そして今度はコーナーです。ずいぶん腰が上がってますね。上がってますね。こんなシーンというのはなかなか見られませんでした。ここまでは見たことないですね。ないですよね。チャベスがこのように引いて戦った試合というのはいくつあったんでしょう。右から左、まあ、フランキー・ランドールとの再戦ではですね、はい、ステップサイドステップ使いながら戦ったことありましたけどね、はい、まあ、基本的にはプレッシャーファイターですよね。プレッシャーかけて相手を交代させて攻め落とすタイプですかね。おっとっとと透かされました。あ、足ついてかないですね。そうなんですね。ちょっとバランスがおかしい、ちょっと気になりますね。左足つく、はい、いいジャブですよ今チャベスね。チャベスはこの試合に備えまして、まあ、前々回のウィリー・ワイズのとの教訓を生かしましてしっかりと練習を積んできています。そのフリーを支えるチャベス、ちょっとバランスが立ち上がりからおかしいところが目立ちきます。第2ラウンド終了しました。まあ、そのバランスの悪さというのは力みなんでしょうね。なるほど。で、チューがそのやはりパンチがあるので強いパンチで対抗しようとしてですね、その力んだところで空振りした時にバランス崩してるんですね、はい、ポイントはこのラウンド私はコンスタンティン・チューですね。はい、すごい応援ですね。ですね、まるでメキシコみたいですよね。アメリカのアリゾナ州フェニックスです。ここで行われていますが、まあ、1万4000を超える大観衆、ほとんどがメキシコ系の移民の方だということであります。まあ、メキシコ系ということでその国旗を持って、あるいは、ルチャリブレマスクマンがいたりて、いろいろ思い思いの声援を送っています。応援の仕方をしています。 WBC 世界スーパーライト級のタイトルマッチです。お、チャベスらしさが、そういった動きが出てまいりました。第3ラウンド、そろそろエンジンがかかってきたか。左、試合前にあのゴンが鳴るまで、あの浜さん、はい、あの顎をね、太い顎をガチガチ鳴らしてました。あれはね、いつものチャベスの ね、癖なんですけれども、それが見られました。顎の運動、首の運動ですね。しかし、この立ち上がりはいい形で、中の方が主導権を握りながらも進めています。そうですね、はい、体が流れるところあるんですね。こう流れるというのはどういうことが原因なんでしょう。やっぱバランスが、いい感じでいってないんですね。流れなかったらいい感じでスムーズに手が立て続けに出るんですけどね、はい、やっぱりですね、攻めながら打ちながらでも、はい、今までだったら相手がひるんでくるというところをですね、今のパンチだと何か力が入れないという感じがしてるんで、あれだけ力むんですよ。あ、なるほど。このチャベスにも力みが出てきています。まあ、この試合にかける周りの声、当然ながら聞こえてくるでしょうし、自分にしてもこのタイトルを取って返し相手という気持ちが強いフリオセサールチャベス、そういったところはこのベテランにも、まあ、気を取らって表れているようです。チャベスも気が入ってますね。おっと、右を打っていった。クリンチで分けられるまで打ち続けてますもんね。自ら下がりましたが、そこを小さく当てていきます。コンスタンチン・チュー、ロープのところを誘い込んだのかもしれません。それには乗りませんでした。チュー、頭が当たったとアピールしています。このアピールのシーンを見ました。あのデラホイア戦を思い起こさせます。第一戦が確かそのチャベスの出血によりまして試合が止まってしまいました。おっと、左、やるか、右のパッ、中に入っていました。チュー、そして今度ボディ、また頭が当たります。ボディ、ちょっと低いか、ちょっと低い、低かったですね。チューを受けています。最初の警告だぞ、はい、ファーストウォーニングって言ってますね。おっと、チューがいいカウンターを取ったようです。今度はボディ、頭がつくようになりました。両者、チューはこれを嫌いまして大きく引き離します。お互いなんですよね、うん、チャベスの方もプレッシャーかけていくばっかりでなし、はい、攻めるばっかりでなし、ちょっと待ってですね、チューが出てくるところカウンター取れるんですよね。あ、右のショートから左ヘッドですね。はいはい、まもなく第3ラウンド終了。ちょっとチャベスの振りが大きいですね。それで左のリードが足りないです。はい、ポーンという疲れた感じなんですけれども、このバランスを崩しかけたといったところでしょうか。振り寄せされるチャベス、第3ラウンドポイントはどうなんでしょうか。ポイントはやはり中ですね。あ、バランスよくその打ってるパンチはよりクリーンとしてますね。はい、
小泉さんは1ラウンドはチャベス、2ラウンド3ラウンドと中に与えています。浜田さん、2ラウンド3ラウンドは中でよろしいですか。私も一緒です。あ、一緒ですか、はい、これはちょっとやっぱり低いですよ。あ、ね、ちょっと首巻かれたせいもありますけどね、このまあ、メキシカンにとりましてあるいはボクシングファンにとりましても大一番になりますが、 WBC 世界スーパーライト級のタイトルマッチ、中対チャベス、中がチャンピオン、挑戦者がチャベスという格好でありますが、この両人気選手が戦うということもありまして、ファイトマネーどうされたところによりますと125万ドル、これは両者イーブンです。ですから単純に100円計算にしても1億2500万ということになります。それだけチャベスが挑戦者でありながら偉大だということも一つ言えるかと思います。まあ、お客さんが集まるのはですね、結局チャベス見に来るわけですよ ね、まあ、このアリゾナにおいてはですね、はいはい、いいカウンター、危ない、いいの当たってもですね、効いてないですね。パンチは効いてないし、まあ、今の投げですね、あれぐらいで倒れるというのはやっぱチャベス体に力が自分をしてますね。普通だったら、ああいった揉み合いというのはですね、力発揮した方なんですけどね。そうですね、揉み合いでほとんど負けることなかったですもんね。チャベスが今追い込まれようとしています。パンチを当てながらもその後主導権をしっかりと握ることができませんでした。先ほどのシーン、チャベス、これはエンジンがかからないのか、それとも自分の気持ちが先走っているのか、両方ありますね。ありますね、やりながらですね。そしてよく言われている全体的なコンディション、ちょっとこの中相手にはきついところがあるのか、コンスタンチン中、その辺をもうしっかりとチャベスの今日の出来を掴み取っていることでしょう。左当てました、チャベス中、チャベスはまたロープに持たれます。自分プレッシャーかけられてもね、プレッシャーもあります。自分からも下がっていきました。振り寄せされるチャベス、あのコンビネーション打った後の左のストレートですね、はい、あれは効くんですよ。あ、パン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 打った後左ストレートストーンと出すと当たるんですよね。頭を下げます。でナッパーは下がったようです。当たってはいません。コンスタンチン中、さあチャベスもう一回出ていきます。ちょうどですね、やっぱバランスがうまい具合にいかないのか、チャベスが打った時に体が打ち終わって宙に浮くところがあるんですね、だからそういったところでいらだっているところもありますよね。だから足の踏ん張りが効かないわけですね。なるほど、つまり自分自身にいらだっていると。そうですね、歯がゆい思いがあるのかもしれません。おっと、動か、自分の体が思うように動かないなという気持ちを持っているかもしれません。まさに百戦錬磨、100試合を優に超えるプロのキャリアなんですが、その辺のところ、気持ちの先走り、あるいはそういったところもいつもですと、もうたとえあっても抑え込んでいるはずなんですが、振り寄せされちゃいます。うまく自分のペースに持っていくことができません。残り20秒になりました。がっちりとした試合を、この両者の体格、それでもこの2人の体格、チャベスのやっぱりがっしりとした感じはより強く感じられます。第4ラウンド終了しました。このラウンドはやはり中ですね。チャベスがですね、向きになって出ようとするところ、逆にチャンピオンの中の方がですね、ジャブでそのアウトボクシングしてますね、したシーンもありましたよね。だから有効なクリヒットっていうのはですね、中の方が多かったと思います。はい、その辺は浜田さんもご一緒でしょうかね。これはいいパンチだったんですよ。セコンドで、コーナーで座って休んでるところを見ると随分疲れ切った感じしますね。ありましたね、で先ほど浜田さんが指摘したこのいいパンチを打ちながらも追い込むことができないで、逆に、投げ捨てられるようなバランスを崩すシーンを見せてしまいました。今までそういうのはなかったですけどね、また入ってきます。チャベスがいきます。チャベスだったらペースの悪さは分かるわけですね、はいはい、ここで、一つ右いい関係で、ペース変えようということで言ってるはず。出てきたんでしょうね。おっと、突き飛ばされた。パンチをうまく合わされました。いや、パンチというよりプッシュですね。プッシュですか、はい。ただその前にいいパンチ、ショートのワンツーですけど、チャベスにいいパンチ当たりましたよね。まあでも今のプッシングで倒されるというのは良くないですね。前はこのキャンバスにもう根っこが生えたようなそんなすり足で追いかけるシーンを見せつけてきた振り寄せされるチャベス。
ちょっとバランス本当に今日は立ち上がりから崩しが多く見られます。そして先ほどのいいパンチ、あの後もそのパンチを続けることができませんでした。やりながら体動かんなと思ってるでしょう、もうこのキャリアですが十分感じ取っていますでしょう。それを振り払うようなスタートダッシュだったんですが、このラウンド、継続することができませんね。思いの動かないですね。本当に重たそう。そして、先ほどコーナーの表情を浜さんおっしゃいましたが、本当にちょっとまだ4ラウンドながら、ガクッといううなだれた表情を見せてしまいました。いや本当チャベスのスタミナというのは30ラウンドでもできそうな。どうですか、コーナーでもケロッとしましたからね。あーね、あーボディブロー、左から当たりますね。随分疲れてますね。中の距離がピタッと合ってきたようです。さあ中は目を凝らして狙ってました。目は相手のところを的確に入れてきます。軽いパンチでありますが、チャベス随分疲れてますね、軽打していきます。中独特のその全く後ろに振りかぶるようなモーションがない、そのままスパッと出てくるようなパンチです。第5ラウンド残り1分切ります。チャベスへの声援がより強くなってきます。前哨戦格下の相手にはチャベスらしい圧勝を見せることができましたけれども、今回はさすがにコンスタンチン中、今が脂が乗っている時、なかなかチャベスも立つの中ね、動かないですね。いいところを見せることができません。これは格下ならば悪くても自分なりに持っていっちゃうんでしょうけれども、まだあと右ストレート中の左っぱが今度出ます。チャベスの顔はちょっと赤くなってまいりました。数々のパンチをこのラウンド重ねるごとに受けているようです。まあチャベスは本能的に前出てるんですよ、とかその出花出花をカウンターで叩かれてますね。いかいだれよ、また左、この左が生きてますね、叩き落とすような左、今度は右、右はブロックしました。ちょっとパンチ切ってですね、左ストレートにして打ってますからね。見た目のジャブよりは効くんですよね、あれ。第5ラウンド終了、10対9ですね、中です。チャベスのコーナーを映しています。今度は逆サイドのカメラ、これから中盤に入っていきます。入ってくるところのカウンター中、Let's go. Seconds out. 皆さん見事ないい綺麗に入りましたね、ワンツーが。ああっとっとっと、ロープ1枚が始まりました。打たせるっていうんですかね、珍しいですよ。前に出てきます。さあチャベス出てきます。チャベスの反撃、頭が当たりましたが、どっか切ったようです。切ったようです。1ポイント、ローブロー、減点ですね。ローブロー、ローブローの減点を取られました、チャベス。ローブロー、 Now Julio, you gotta stop it. Time in. 今突っ込んでくる時、ダッシュする時、ローブロー待ったようです。それをダウンだ、前のめりダウン、両手をつきました、振り寄せされるチャベス。いや体動かんですね。Give me a gloves. Can you continue? Put them up. Huh? You all right? You sure? All right, come on. さあ、コンスタンチン中、追いかけてきました。バタッと前のめり、メキシコの太陽が沈むようです。体ついていかないですね。ですね。右のストレート。もう完全にこれ中狙ってますよね、このラウンド。狙ってますね。やり返します。左出した。あ、効いた。うわ、ついた。横に流れてきます、右。また右のストレート、チャベス非常に苦しい第6ラウンド、しのぐことができるか。右のストレートもらってしまいます。ほとんどのパンチが入ります。チャベスはそれでも前に出ます。そうですね、レイナッパー、あーと右、かつて自分がやってきたことをやられています。試合終了です。振り寄せされるチャベス、第6ラウンドダウンを奪われて、そしてその後こらえましたが、レフェリーストップです。セコンド入りましたね。物が投げ込まれます、ビールでしょう、投げ込まれています。
チャベス全くかつての自分らしさをこの戦いで表に出すことができませんでした。まあ、いいシーンですね。かつてのヒーローに対してですね、まあ、戦ったこの勝者が健闘をねぎらうっていうのはいいですね。ここがボクシングの良さですね。さっきまであれだけ激しくその打っちゃってた同士がですね、試合終わるとですね、いうふうにお互い健闘をたたえ合うっていうのがですね、すがすがしいですよ。ただ力の差っていうか勢いの差っていうのはありましたね。チャベスが前に崩れていきました。あとはもう一方的でした。コンスタンティン中勝利しています。まあ、セコンドのロムロ切られてもあそこでリング上がってチャベス抱きかかえましたからね、はい、だからあのストップはチャベス人間から見ても妥当だったんです。6ラウンド1分30秒 TKO です。ストップコンテストの same time the corner steps in the winner by way of technical knockout and still the WBC super lightweight champion of the world Kostya Su。 勝ち名乗りを受けてるんですが、これ中の方ですよね。中がもう早々と去っていきます。